雨の日ってカバンが濡れるのが本当に嫌ですよね。軽いナイロン製はカバンの中身が濡れてしまうこともあるし、本革は濡れたまま放置するとシミやカビ、ひび割れの原因になりますしね。そんな不安をなくしたくて作ったのがヨータの合皮のバッグなんです。見た目はまるで本革。だけど水をしっかり弾いてくれる。お手入れはさっと拭くだけなのでシミにはならないから、帰ってからのケアも不要です。実際にお使いになられているお客様からは、ゲリラ豪雨でもバッグだけは無事でした。前はナイロンバッグだったけど、今はヨータ一択。そんな声をたくさんいただいてます。雨の日用じゃなく、毎日使える。そんな日常をお届けします。